今回は人気声優平野綾さんが俳優の谷口正史さんと結婚したということで、こちらのニュースを見ていきたいと思います。で、平野綾さんが36歳、谷口正史さんが46歳ということです。まあ、10歳離れてますね。で、自身の X で発表し、この度谷口正史さんと平野綾は結婚しましたと報告しました。続けて、これからも感謝の気持ちを忘れず、お互い表現者として一層精進してまいりますとなっているんですが、続けて、年明けより心痛める出来事が続いております。皆様に心からお見舞いを申し上げますとともに、私たちにできることを精一杯努めてまいりたいと思いますというコメントも出ています。で、平野綾さんはですね、鈴宮春日シリーズ、鈴宮春日役や、ラキスタ泉小奈太役など、まあ、知られる、人気声優さんということですね。で、お相手の谷口さんは、ドラマ救急戦隊555などに出演している人気俳優さんということで、まあ、年明けにですね、元日結婚の芸能人の動画を上げました。で、その後も、まあ、声優さんの、ね、結婚がかなり多かったんですよね。で、まあ、今日ですね、平野綾さんの結婚がありましたが、まあ、その中でもね、かなり人気声優である、まあ、平野綾さんの結婚、今日発表されました。今回は、声優の平野綾さんが結婚ということで紹介させていただきました。 Twitter は下の概要欄からチャンネル登録よろしくお願いします。